さあいよいよまた別で動くダブルゼータ。そうですね、ダブルゼータでかいですからね。でかい、うん、でかいですよね。そもそも何メーターぐらいあるんでしたっけ。身長的には25ですね。それってあのビームサーベル入れて、頭頂でも結構でかいですよね。もうなんかほとんどランドセルですね。そうですね、ランドセルがね、ずいぶん立派な。おためてる。これはハイメガ。ハイメガですね。ハイメガかな、ハイメガじゃないかな。おお、すげえ。何これ、かっこいい。かっこいいですか。めちゃくちゃため時間はあるんですけど。ため時間ありましたね。で、威力はかなりのものを表現しています。いや、ロマンですね。だいぶ射程もありそうですね。そうですね。で、この移動しながら撃てるミサイルも結構使えますね、はい、ダッシュしながらも使えるんで。ミサイルランチャー21発出ちゃうわけですか。で、ちょっとこう絵的に見えづらいんですけど、主兵装のあのダブルビームライフルもかなりやっぱり威力あります。あと射程がサーベルの方が長くて結構味方巻き込みやすいんですけど。なるほど。多分あの10アッチはアッグ外の次ぐらいにサーベルの長さリーチが長いです。あ、これね、そうですね、投げられてる。投げられてます。サービスシーンですか。投げられて初めて前面が見えた。これであのサーベルすごい長いんです。長い。それを見せるためのそのためです。すごい。そのための投げられ。で、ちなみに今出てるのちょっと青の舞台っぽいゲルグですね。なるほどね。なるほどね。青いゲルグ。もうダブルビームライフル、やっぱ図体がでかいから歩くスピード自体はだいぶ遅いんですよ。図体がでかいので歩くスピード自体は遅いんですけど、スラスターの移動は結構速いです。おお、かすかに聞こえてくる。確かに、かすかに。もうちょい声ありますわ。あると思いますんでね。ちなみに G フォートレスはあまり戦闘用には必要ないということで、今回はあの、なるほど、もう背面がキャノンに全力投球。全力投球。ってことは変形はしない。そうですね。ああ、そうか、残念です。あの、実際劇中でも、うん、ほぼしてないんです。そうですね。そうですね、確かに。行って行ってくっついてポーズしてぐらいですもんね。なんかオープニングとかのイメージがね。はいはいはい。あるから。あ、全面見えた、全面見えた。やられないと全面見えない。全面見えないぐらいの。もう一つ一応全面見る方法あります、ね。あ、本当？お、ちょっと見せますよ。見たい見たい。下隠して、隠してカメラ回せば回せた。おお、なんだ、ちょっと見せてな、お前。知らん見せ。もうちょっと見せて。もうちょっと見せてよ。ちなみにここ今、そうですね、マサイの赤いゲルググです。あ、そういうテーマなのね。そうですね。なんであとロンメルとか、ダブルゼータのあの砂漠でのジオン残党軍の形をちょっとイメージした敵になってますね。しかし、本当重量感あるね、これ。実際のカメラがちょっと引いてるんで、より遅く見えるっていうのはあると思うんですね。あ、ちょっと小さい機体ほどカメラが寄るから、あ、わちょっと、まあ、最後はデザートロンメルを仕留めて、お構えて、顔見えるかな、構えて、見えるか、顔が見え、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 逆光だけど、逆光か、こう下なめ、おお、ニューレコード、すごい、3分切りました。スーツは自分で好きなの選んで挑戦できるところですので、まあ。でもダブルゼータとかそういうのを選ぶと、まあその原作的なニュアンスに近い形でごっこ遊びもできるかなっていう。で、今サポート機ね、ズゴックとゴックでしょ。ゴックでしたよね。まあタイガーバーム感。なるほどね。なるほど。グイグイと押していこうかなと。なるほど。はい。で、ここで確か出るアッグガイとかは、ちゃんとあのダブルゼータの時のタイガーバームにいたアッグガイ。特色を変えてたりとか、またどうでもいいようなことをちょっとずつ頑張ってやってます。どうでもよくはない。ちなみに了解って言ってますけど、すまないですかね、正しくは。え？何？ちょっと何言ってるのか。簡易チャットのショートカットが違うから。そういうネガティブ情報いらないから。謝りたかった AI に謝りたかったって。あ、でも今のリーチでね、やっぱサーベル当たるんで、うん、ロングハイパービームサーベルはやっぱり結構脅威、うん、このまたミサイルもすごいパワーじゃない。そうですね、へえ、いっぱい出るな。
蓄積よろきの値も高いので結構よろけ取れますねこのミサイルだけど、ね、ちょっと周りにいる機体の内容を見るだに、うん、この機体で出たらちょっと反則だなっていう感じに、うん、なりますよね。おお、まあ、珍しいね。主張してきましたね。いた腕に覚えのある水泳部ファンの方々はね、水泳部機体で挑戦してほしい。はい、あ、トランプ機体とかやっぱ色が違いますね。ちょっと色をもう少し。いや、ちなみにダブルゼータは汎用機ってことでいいんですか。そうです。汎用機になります。はい。行っていく。てか何気にダブルゼータが歩いてるところって初めて見たかもしれない。ああ、そうですね。歩くってなかなかないですもんね。だいたい飛んでるか。飛んでるか。そうですね。あのメガライダーとかね。うん。水の中か。しかしもうなんかガンダムのゲームと思えない予想ですねこれ。アック外から何から。まあ水泳って。ゼータガンダム、ダブルゼータガンダムも結構デザイン的には特殊なやつが多いんで、まあそういうのだけを集めて遊んでみたりしても結構面白いですよ。なるほどね。そして見事クリアしました。これが一人用モードで練習しながら、うん